対馬を守ったクロードの話お聞きください。どの伝承に惹かれますかな。さすがの目利きですな。多くの資料兵はクロードによって倒されたが、さらに多くの兵が猛虎の船に乗り込み、対馬侵奪を巡らしていたのだった。クロードは水軍の一つを奪い取り、それを弾みにスクバタール勢を滅ぼさんとする。猛虎の船乗りを打ち倒し、クロードは船を沖へと走らせる。クロードに船頭はいらない。海の神が船を進めるからだ。沖津風が帆をはらませ、ハヤテのごとくスクバタールの水軍へと走らせる。檻の中には殺されたばかりであろうムクロがある。その者たちの魂は悲しげに灯籠に照らされていた。最後の敵を倒すと、近くの檻から悲鳴にも似た声が聞こえた。俺たちはまだ死霊にはなっていない。檻を開けると、哀れな魂は霧の中に消えていった。するとクロードを足止めしようと別の船が追いついた。
クロードめがけて容赦なく火の雨を降らせる。クロードが船に押し入る。人の影が見えぬ甲板には灯籠だけが怪しく揺れていた。しかし目を凝らすと霧の中に資料兵が潜んでいる。地獄に落ちろ。に戦いを挑む資料兵はもういないようだ。クロードは己の船に戻り先を急いだ。クロードが目指すのは残る資料兵の水軍、そして隊長スクバタール。クロードよ、ここでは逃げも隠れもできまいぞ。海とは情けなど通用せぬ。クロードが降り立ったのは海賊たちの隠れ家。近辺の海賊たちがスクバタールに仕えるためこの地に集まっていた。スクバタールが対馬を制した暁には金銀財宝と住処を約束したのだ。古びた船着き場の先には水中の岩に乗り上げた船の墓場があった。船の上にはスクバタールに操られた猛虎、浪人、賊の資料兵が待ち構えている。猛虎の資料兵が成仏し、スクバタール勢の力が弱まる。
ロードは族の資料兵を全て打ち倒した。浪人の資料兵は風とともに消えていった。釣られていた資料兵は成仏し、対馬から離れていく。クロードは勝利の喜びをかみしめたが、イオとの決戦が迫っていることは明らかであった。